今回の都知事選、非常に、テレビ等々で盛り上がっているんですが、一言で言ってしまうと争点の見えない選挙だと思います。2012年に猪瀬さんが当選した知事選というのがあるんですが、これは石原慎太郎さんが辞めて、その都政を継承するかどうかっていうのが一つ、争点のような形になっていました。前回の2014年の選挙の時は、細川さん、あるいは宇都宮さんという方が脱原発を主張したので、脱原発というのがテーマに一つなりました。今回は舛添さんが政治と金ということで辞めましたが、この問題に関して、基本的には皆さんダメだということをおっしゃるので、そこが争点になるということはなかなか難しいですし、都政の課題というのは皆さん大体はっきり分かってきているので、例えば待機児童であるとか、五輪の準備であるとか、あるいはその高齢化への対策であるとか、こちらについては当然誰もが対策をしなきゃいけないということで、待機児童の解消とかですね、五輪の準備というのを、結局言っていますので、なかなかその違いが見えにくいという選挙になっています。残り投開票まで1週間切りましたけれども、選挙としてはおそらく組織がついている候補という方々は組織を引き締めるということが一つあると思います。それからただ東京の場合は無党派層と呼ばれる人たちが非常に多いですので、この方々にどう訴えていくかというのが、鍵になります。おそらくそれぞれの候補が、1点2点に絞った主張というのをこれからしていくようになると思います。なので有権者の方々としては、その中からやはり一番大事だと思う方を選んでいくということになると思います。あとはですね、やはり、これから4年間東京都を預けるという形になりますので、その方が、腹の据わったといいますか、しっかりと政策を実行していける人かどうかというところを一つ見る判断になると思いますし、あと4年後の東京五輪への道筋をこの方が作ることになるわけですので、しっかりやってくれる人なのかというところ、これを見ていくというのも一つの課題になるかと思います。